にちは。こんにちは。今日はマスさん。はい。前回配信した、うん、副業アカデミーで今プロデュースしている、はいはいはい、新築、うん、RC ですかね。そうです、あのね、新築の RC 一つ、うん、これあのコンクリートで作る、はい、鉄筋コンクリートの物件が一つと、はい、あともう一つがあの木造で、うん、作っている木造アパート、はい、この二つを今同時に葛飾区で建築しているということで、はい、あの 4,5 ヶ月前かな、はい、に一度そのこれからやったあの始まるよっていうところで地面掘ってるところとかをあの動画で皆さんお届けしたんですけど、それの進捗を今日はちょっとこれから見に行こうかなと、うん、はい、思うので、あとその様子もお見せしながら、はい、ちょっと説明をしていこうかなと、うん、まあ、今後どんなことがスケジュール的にあるのかっていうことをちょっとお話ししていこうかなと思います、うん、あとは注意点とかもね、あ、そうですね、うん、はい、ちょっと説明させてもらおうかなと思います。あとは、まあ、マルヒテクニックを、うん、今日そうですね、公開ですか、マルヒテクニックあるかな、一応考えてみますよろしくお願いします。はい、お願いします。じゃ あ, あのまずあの堀切っていうところの最寄りのエリアなんですけど、うん、あのそこに RC っていう鉄筋コンクリートの物件を建てて、あの、まあ、ご覧いただいている通りで、あの5階建てでちょっとあの幕かかってるから分かりにくいんですけど、5階建てで14世帯かなの鉄筋コンクリートマンションを建築してますと。で、まあ、大通り沿いに建ってる物件で結構道路付けも良くて、駅から2駅から7分8分ぐらいで結構立地がいい物件なんですよね、はい、で、コンクリートの鉄筋コンクリートの物件っていうのが、まあ、いわゆる日本の建築物でいうと一番ちゃんと、まあ、あのしっかり作られていて法定耐用年数が長いというあの物件で、賃貸入っていただく時も賃料が一番こう高くなりやすいのがその鉄筋コンクリートのマンションというような形なんで、それを今あの建築してますよというところなんですよね。で、新築なんで当然、ゼロ室空室なんで14分の0からスタートして、あの新築のその新築ピカピカの価値を伝えながら、満室にしていくんですけど、まあ、スケジュールとしては、2023年の1月までには竣工って言って建物がもう完全に完成するふうにして、でその1月にはもう募集、賃貸募集がスタートしていて、2月3月が1年間で一番あの繁忙期といって忙しいので、そこで、満室にしていくっていうようなあのスケジュールを今考えてますというところですね。で、やっぱりさっき言った通り木造や鉄骨よりもあの建物のその作りがなんていうかな、強固で、あのそういうところに住みたい方っていうのがたくさんいらっしゃるんで、そういう方をターゲットに、単身世帯の方ですね、ターゲットは。まあ、カップルでもいいんですけど、うん、そういう方にあの住んでいただけるような、あの、1K、が13室かなって、1LDK が1部屋っていうような感じで、この鉄筋コンクリートのマンションが建築中と。これが堀切でしたっけ？これが堀切です。ね、はい。で、次が。はい。で、もう一つが、木造の、アパートで、これはですね、あの高砂っていうエリアに今建築中でして、で今あのご覧いただいているのはあの、まあ、木目の木が見えてると思うんですけど、その木造で、天井までこう1階3階建ての建物がこう形が枠組みが立ち上がってるんですけど、これをね上棟って言って、あの着工して上棟して竣工してっていう大きくこの3つ の, あのステップが、まあ、節目というか建築の、まあ、3つのポイントになっていて、金融機関の融資も着工するときと、上棟と竣工に3つに分けて融資が分かれてされるということが基本的に多いんで、あ、じゃあ上棟するんで、じゃあ次の建築の、あのコスト、じゃあ融資また実行しますねとか、金融機関さんが連絡もらって、またあのその融資がされたい、それが施工店さんに振り込まれてみたいな、うん。で、最後に竣工して問題ないよね、ちゃんと立ち上がったよねって確認して残金がまた融資されて、うんうん、それが施工手数に振り込まれてみたいな風に、こう、進捗に応じてお金がこう支払われるみたいなことを、あ、これは全然、さっきの堀切のあるシーンも、木造のこの、アパートも同じなんですけどね、うん、そういう風なことを経て、建物が建っていくと。で、もうちょっと完成したらまた動画にしたいんですけど、この今ご覧いただいている木造のアパートの方は長屋式といって、まあ、長いにお店の何々屋さんの、屋で、長屋っていうんですけど、長屋式ということで、
あの1階の人はもちろんですけど、2階と3階の人も1階にドアがあって、でそこドア開けるともう階段があって、2階3階に、室内で階段を上がっていくような、形で一番上まで上がれるという、でこの形にすると、うん、その広いお部屋が確保しやすく、なるので、その2階3階の人もあのすごくこう、広い部屋で、まあ、あの大家さんからすると少し賃料も広い分高めにあのいただけるということで、この長屋式にする方があの利回りが高くなるんですよね。なのでその利回り高い物件をあの設計、して今建築しているというような形になるわけです。なんか広かったですね。あ、そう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 。高さの方が。そうなんですよ。そうそう、広めになっているんで、普通どうですかね、1K とか、うん、ワンルームって、まあ、20平米から、まあ、23平米とかが多いかなと思うんですよ。うん、で、まあ、狭いとね、18平米とか16平米っていうのもある中で、この高砂のこのアパートは35平米が基本ベースになってて、かなり広いんですよね。それが結構入居者さんとしては、あ、なかなかないよねっていう、うん、このエリアでこんな広い部屋ないよねっていうふうに思ってもらって、賃貸を決断していただくような、うん、そういう狙いを持ってやってるっていうんで、まあ、それが周りの物件では差別化になってるかなと。これはだからライバルが少ないっていうことは、うん、この手法を取り入れない、うんうん、業者が多いという。そう、あの長屋式ってそんなに多くないので、うん、あのちょっとずつ増えてますけどね。ただまだいわゆる通常 の, あの建築方法も多いから、うん、あのライバルはそうまだ少ない方で、うん、あの広い空間が提供しやすいから、うん、まあ、勝ちやすいかなっていう狙いは我々としてはあるんですよね。狙い目な手法っていう。そうなんです、ね、そうなんです、はい、人気が出やすいだろうなと、うん、よりやっぱり広い部屋に住みたいっていうね、うん、ニーズが誰にでもあるので、そうそう、そこを狙ってちょっと広めの部屋をプロデュースしてるっていう、ね、感じですね。まあ、駅から遠ければ広いとこありますけどね。うん、あ、そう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 。なので、あの駅からあの物件は5分ぐらいなんで、うん、そう、まあ、駅徒歩10分以内がやっぱり理想なので、うん、なるべくその駅から遠くない駅地下物件を、まあ、中古でも新築でも仕込むような工夫をしつつ、なおかつあのそういう、広さ、部屋の広さで差別化を図ってみたいなことをやっているという感じですよね。なのであの2物件とも予定では2023年1月頃に完成、うん、竣工する予定なの で,、うん、でその様子をもうちょっと皆さんお見せしながら、うん、じゃあそれがどれぐらいこう空室詰めていけるかみたいなところも、うん、あのまあ、うまくいこうが苦戦しようが、うん、その様子を皆さんにお見せしていけたらいいかなというふうに思っている感じですね。じゃあまた次回以降、また3ヶ月後とかに、うん、そうですね、うん、はい、また皆さんにちょっとあの様子レポートさせてもらいながら、うん、それがどれぐらいこう入居者さんが入っていくのか、うん、あのどういうトラブルが起こるのか、うん、いろいろちょっと、お見せできればなと。あとはあの満室になったらどれぐらいこう収支が出るのとか、うん、じゃあ仮に売ったらいくらぐらいで売れる相場なのかとか、うん、そういうのもちょっとお伝えできたら面白いのかなと思っているので、うん、ご期待いただければなと思います。次回は実際に募集するところとかもね、うん、テクニックとかも、うんうん、それの話もちょっと空室対策とか、はい、あの入居付けのところもあの日々やっているので、それのお話もちょっとさせてもらおうかなと思いますので、うん、はい、ぜひ楽しみにご期待ください。はい、はい、じゃあ今日は以上ですかね、はいはい、ありがとうございました。